アジをおろして刺身を切った骨で電子レンジで簡単に骨せんべいを作りました。骨の両面に軽く塩を振ります。少し置き、両面の水分を拭きます。お皿にクッキングシートを敷き、骨を乗せます。600ワットの電子レンジで2分加熱します。骨を裏返し、また2分加熱します。少し置き、余熱で調理します。パリパリに仕上がってます。油も使わず簡単に骨せんべいが作れます。